西区の平西小学校では今朝、冬休みの宿題など大きな荷物を抱えた児童たちが登校しました。おばあちゃんたちと家族でカニをいっぱい食べた。お年玉をもらった。お父さんが投資をやっていて、その投資にちょっとお金を3分の1ぐらいお金を使おうと思って、渡してます。この小学校では例年体育館で始業式を行っていますが、県内で新型コロナウイルスの感染者数が急増していることを受け、今日は各教室でオンラインで行われました。愛知県内ではおよそ1200の小中学校で今日から3学期が始まっています。